たします。お直りください。ものすごい強風の中で酒田の市街地を焼け尽くしたあの酒田市の大火から今日で本当に40年迎えました。私たちは安全安心の町酒田、災害のない町酒田を目指し、次のことを強く推進することを誓います。放水開始。